日本国神奈川県横浜市神奈川区新町新町は神奈川県横浜市神奈川区の地名。住居表示は未実施で町名は設けられていない。神奈川区東部に国道15号沿いに北東南西方向にやや長い町域を持つ。北西は京浜急行の線路を挟んで東神奈川2丁目、亀住町、北東は浦島町、南東は 入江川第二杯川を隔てて、三浦島町二丁目、南西は東神奈川二丁目に接する。亀住町との境には、エアポート急行や、特急の止まる神奈川新町駅がある。入江川第二杯川の新浦島町側の岸には、首都高速神奈川一号横羽線の高架橋がかかる。町の西部の両泉寺には、新州稲の出身で、キート商人として、 成功を収めた田中平八の墓所がある。町の西端北端の線路沿いには、旧町名を冠した神奈川通公園と、神奈川通東公園がある。1889年から1901年に、かけての吉祝郡神奈川町の一部で、1901年に横浜市に編入され、1927年には、区政施行により、神奈川区神奈川町となる。 1932年、町名が神奈川通りに改められる。1976年1月18日に、神奈川通りの一部が新町と神奈川2丁目、神奈川本町、東神奈川一2丁目、浦島町、亀住町となる。残部は1978年2月5日に、神奈川2丁目に編入され、神奈川通りの町名は廃止された。 新町の町名は以前の小技から取られ、神奈川塾のうち比較的新しく、町が開けたことに由来する。2021年7月31日現在の世帯数と人口は以下の通りである。国勢調査による人口の推移。国勢調査による世帯数の推移。私立小中学校に通う場合、学区は以下の通りとなる。 2016年現在の経済センサス調査による事業所数と従業員数は以下の通りである。町内の警察の管轄区域は以下の通りである。ありがとうございます。